明日への言葉、戦時下で放送を続けた日々。太平洋戦争の末期、日本各地の都市はアメリカ軍の空襲にさらされました。ラジオからは連日のように空襲警報や警戒警報が伝えられました。まずお聞きいただくのは昭和20年2月、神戸が空襲を受けるその直前の大阪放送局の放送です。 NHK のアーカイブスに登録されている貴重な当時の放送の録音です。四国試験警戒警報、四国試験警戒警報、中部軍司令官発令。中部軍情報、14時40分現在、敵の第一艇団22機は高野山付近を経て北に進んでおります。中部軍情報、14時40分現在、これは午後2時台の昼の空襲についての情報が流れているわけですけれども、ちょうどこの当時大阪放送局のアナウンサーだった山口岩尾さん、96歳。山口さんは連日この陸軍の近畿地方を統括する中部軍司令部に詰めて、その放送室から空襲警報や警戒警報を伝えていました。昭和15年に当時の社団法人日本放送協会に入局した山口さんは、翌昭和16年には当時日本の委任統治領だった南太平洋パラオのパラオ放送局の初代のアナウンサーとして赴任します。そして空襲が激しくなった昭和19年の秋から20年にかけては大阪放送局でマイクに向かい続けました。戦時中のアナウンサーは何を見て、そして何を伝えていたのか。大阪枚方市の自宅に伺いますと、ご自分の半生を記した年表を手元に置いて私のインタビューに答えてくれました。社団法人日本放送協会、ここに採用されたのが昭和15年だったんです。15年、はい、15年10月ですね。10月ってちょっと中途半端な時期ですね。あの時はね、なんかアナウンサーが不足でどんどん兵隊に取られて、で1年に3回募集したんですね。東京中心で要請してたんですが、全国の放送局で募集して、そこで、要請だけ東京に集めると、12月に一応要請が終わって、元のその採用された放送局へ配属されたわけです。で、私は大阪へ来たんです。アナウンサーたちの70年という NHK のアナウンス室が中心になって編集したものを見ますと、この昭和15年、1年を通して、3期採用したとおっしゃいましたけど、1年を通して37人採用したという記録があるんですね。その前後の年では多い方ですね、この年はね。先輩たちが召集されて、あちこちに空席ができるということで慌てて要請したんですよ。その木の人の名前がずらっとあるんですけれども、昭和15年入局、はいはい、あ、この日の我々だ、木山、これ門田さん、北村さん、木本さん、桑本さん、斉藤さん、佐藤さん、関さん、これ辰沢さんと読むんですか。玉田円平さん、長谷さん、藤倉秀一、古谷さん、茂木さん、山口さん、あ、私の名前もあるわ。もう生きてる人いませんね。ああ、そうですか。藤倉秀一さんともこれは全く同じ木だったんですね。そうです。これは社会暖房で有名になりましたね。当時の先生というのは和田信賢さんね、それからあと3人ぐらいいましたけど、和田信賢さん校長でしたね。戦時中の先輩方はですね、どちらかというとこう朗々と声を張って、
伝えるだったっていうイメージがあるんですけど、ね、うん、それはありましたね、うん、あまり自然じゃなかったね、うん、やっぱり構えて、ちょっと構えてね、ニュースを申し上げますってな感じですよ。別にこういうふうに言えと言われたわけじゃないんだけども、まあ先輩の放送なんか聞いてるとそんな感じになったですね。これは当時の社団法人日本放送協会編となってますが、いわゆる正式な年間が出てるんです。ほう。でこれラジオ年間というんですけれども、これが毎年毎年のその当時の日本放送協会がどのように、活動したかという記録が残ってるんですけれどもね、アナウンサーどういうふうに採用して、そして各放送局に今赴任させたかという記録を見ますと、15年度のですね記録が実は飛んでるんです。関東にですね、戦争と放送という項目が10ページぐらい増えたために、この年アナウンサーどのように採用したかっていうの実は15年度ちょっと見当たらないんですね。ところがですね、16年度、山口さんが、採用された翌年のそのアナウンサーをどのように採用したか、ここを見るとですね、ちょうど15年度ぐらいがどういう状況だったかわかるんですが、16年度を見ますと、放送局の新設に伴う従員、まあ、拡充するということですね。それと欠員の補充のため、1期、2期、3期の3回にわたって採用が行われて、やっぱり翌年も3回にわたって採用してるんですね。で、養成教育の実施にあたっては、その重点をアナウンス技術の習得に置いたことはもちろんであるが、戦時下強力なる宣伝機関たる放送事業に対する理解と認識を深らしめ、かつ放送報告、うん、国に報いるということですね、はい、放送報告の確固たる覚悟を堅持せしめるため、適当なる部内外の講師に委嘱して、いろいろな講義によって放送人の任務の重大を強調したと、うん、ほぼじゃあこれは山口さんの年と同じような。そうだよね、うん、もうアナウンサーというよりも、まあ、放送人としての覚悟というか、うん、そういう訓練をされたような思うやつね。しかも14年度はアナウンサーの養成という項目があるんですけど、翌年の16年度、つまり山口さん入局された翌年はですね、放送員の養成、アナウンサーという言葉はもう使ってないんですよ。我々は放送員でした、ええ、アナウンサーとはもう言わなくなった。言わなかったです。放送員、つまりこれは適正語だからというんで。そうですか。山口さんは、ご出身はどちらですか？私の生まれは和歌山県なんです。ですから関西生まれですよね。それがどうしてそのアナウンサーに？別に目指したわけじゃない、偶然というかね、たまたま友達がこんな試験があるよって教えてくれたんでね、受けてみようかなって言って、20何人応募して、2人採用だったんですよ、大阪局関係、当時のその大阪放送局万場町の角にあった局舎はどんな様子でしたか？まあ昔の建物で立派なものでしたね。交差点 の方に向いて玄関がこういう湾曲した玄関でしたがね、そこの4階がアナウンサーの部屋でした。何人ぐらいいました？あの当時6人か7人か、そんなもんですね。ですから週2回の泊まり勤務がありましたから。最初の放送の仕事はどんな仕事だった？これはもう一番簡単な天気予報、うん、なかなかニュースなんか読ませてもらえなかったから、新人は、うん、だけどだんだん招集が増えたりして人が減ってくるから、もうそうも言ってられないで、放送員の泊まり勤務も増えてきたし、
そうすればやっぱり一人でニュースも読まなきゃなりませんしね。そんな中でまだ入局1年というその昭和16年に、うん、山口さん、はい、パラオ放送局への転勤を命じられる。そうなんですよ。これは山口さんご自身の年表によると16年4月となった。4月、16年4月にそのパラオ放送局コールサイン何でした？JRAK。 JRAK、そこへ転勤になります。短波で10キロワットの放送局だった。そうです、そうです。これもね、私はもう、何をやるかもわからなかったし、こんなの募集してるって言うんですぐ応募したんです。つまり会社の中局内で手を挙げたんですか。ですから喜んで行かせてくれましたね。はあ、当時まだ独身の。もちろん独身です。独身で13日かかったのかな、船で赴任するのに。はい、はあ、どっから出航したんですか。横浜で神戸に寄ったから13日かかったんです。そしてパラオへ着いたんですね。まあ南太平洋のそのパラオ諸島、これはニューギニアの北でフィリピンのちょっと東側。そうです。現在はパラオ共和国って言ってますけれども、当時は日本の委任統治領だった。そうなんですね。ですから南洋町の役人もそういう仕事をしてたんですね。委任統治としての仕事。9月の何日でしたね。24日でしたか。昭和16年9月24日と記録にあります。開局は。そのパラオ放送局の記念すべき開局記念番組、二元放送というのがあった。ああ。これ山口さんのご担当でしょ。そうなんですよ。それがね、向こうの第二若葉館という、なんていうかね、映画館兼娯楽場ですね。そこから中継したんです。で、その時の二元放送ですから、パラオと東京を結んだわけですね。そのお相手をしてくれたのは、僕たちが要請を受けた時の安西さん、安西義美というアナウンサーの先輩なんですけども、そういう二元放送って初めてやったんです。東京とパラオの掛け合いですか。はい、はい、それからあとだんだん戦争中シンガポールとか二元三元というような放送もできましたけども、要するに二元放送の皮切りだったわけですね。ははは、うん、これ内容はどういう内容だったんですかね。まあ内地の人には珍しいだろうっていうんではパラオの近況をね話したいと思いますけども、うん、パラオっていうのはどういう場所だったんですか。気候はいいですね。年間の平均温度が28度ぐらいですから、ショートパンツに半袖のシャツで誠に過ごしやすい。当時の記録を見ますと、パラオ放送局は東亜中継放送が主であったと。そうそう、これ東亜中継放送っていうのはどういう放送内容。つまりね、NHK の番組の主なものが、東亜向けに出すわけですね。それはですか、満州であり、朝鮮であり、台湾であり、そういう方向向けに出してたわけです。パラオの放送はどういうことかというと、アメリカ向けなんですね。で、アメリカ向けなんだけれども、日本からアメリカには非常に北極周りで行くんで、電波の、到達状況が悪い。そこで考えたのが、まっすぐ豪州ニュージーランド向けという南へ送って、でパラオで受けてそれを東へ向けて出すわけで、でこれは非常に成功したんですね。ですからパラオ放送局の使命っていうのは、その島の人々のなんとかってまあ適当に言ってましたけどね、本当はアメリカ向けの対外放送をするためにやったんでしょうね。南洋群島の人々に日本と同じ番組を送るというのが、まあ、一応の大義名分だったんでしょうね。で、その電波の別に海外放送の電波の枠があるで、一日何時間か、それに、ニュージーランド、オーストラリア向けの出てるわけですね。毎日何時間か、
それを中継してアメリカに向けてた、まあ、ある意味やっぱ国策の国策ですよ、拠点ですね。そうですよ。しかしその後昭和18年19年ということになってくると、パラオをめぐる動きはどうでした？まず食糧難でしたね、米が非常に配給が少なくなって、内地から来ないから船がやられるから、もう仮に運んできてももう外で潜水艦にやられるでしょ、はあ、だから米が届かないんですよ。つまり輸送船がやられちゃうわけですね、来るまでに、はい、もうパラオの周辺はいっぱい船が沈んでるはずです。まあ、その頃パラオの人たちで内地から行ってる人は、まあ、少しずつ内地に引き上げてましたけどね。パラオがだんだん、まあ、厳しい状況になってくるという中、昭和19年に転勤、あれ1月でしたかね、内地転勤の辞令は下る。そうそう、記録によりますと3月19日空路転勤とあります、ええええ、もう船ではダメだと思いましたね。船での内地転勤に危険を感じた山口さんは、戦況が悪化する中2ヶ月待ってたまたま空席のできた軍用の水蒸気に乗ることができました。トランク一つ持ってサイパン経由で横浜に帰り着きます。パラオはその直後米軍の空襲にさらされます。7月25日の大規模な空襲で放送局は機能を喪失。昭和19年8月1日には活動を正式に停止します。開局から3年に満たない放送の歴史を閉じました。内地に帰った山口さんはすぐに兄の紹介で結婚、短い徳島放送局勤務を経て昭和19年10月に再び番場町にあった大阪放送局勤務になります。そして大阪城の敷地にあった陸軍中部軍司令部の放送室からの空襲警報の放送に交代で当たることになりました。もうその頃大阪も人がいなくてね、で大阪へまた召し上げられた。でもその大阪局で今度待ち受けていたのが空襲警報に明け暮れるという勤務だった。そうなんですよ。まあ大空襲はそんなに毎日あるわけじゃないけども、やっぱり偵察機やなんかで一機二機というのはね、ほとんど毎日来ましたからね。どんな仕組みで放送していたんですか？これは大阪の局から出してたんですか？はじめは局からですね、20年のいつからかな、中部軍の放送が主になって、中部軍でもスイッチ操作して、ええ、中部軍情報というような状態でね、ええ、中部軍のそこから直接放送を出すと。そうそうそう、いうことになって、作戦室っていうのがありましてね、ええ、地下2階か3階のすごい建物があって、壁が全部その地図になってね、ええ、紀伊半島徳島県の半分とか、その地図になって電気がつくんです。地図にとその飛行機が南から入ってくると、もうそこの監視所から報告が入りますね、はい、すると電気がつくんです。つまりだんだんランプが地図にあるわけですね。そうそう、ランプがあって、ええ、でその監視所から入る電話によって、串本とか潮岬とか、いろんなところから入ってきますね、ええ、でスイッチ入れると、そのずっと地図の上にランプが灯っていくわけです。何色ですか？普通のようなオレンジです。その白熱球のランプがポッポッポと飛行機が進むにつれて、それを見ながらその参謀が、あの敵機は徳島南方から上陸して、北進中とかね。しかし当時はその
監視所ですか、地上から見上げて、音を聞いて、何機ぐらいがどっち行ったっていう連絡するわけです。それを監視所から入る電話によって電気を灯していったわけです。つまり航跡が分かるわけですね。飛行機の通る跡がね。じゃあここでですね、大阪放送局の、まあ、空襲警報、情報放送の音源、非常に貴重な音源が残っているので、ちょっと聞いてみたいんですけれども、3月以降大規模な空襲が始まりますが、その直前、昭和20年の、これは2月の録音です。当時中学生だった溝口茂雄さんが、兄の隆さんと一緒に、兵庫県の住吉村、今の神戸市東灘区の自宅で録音した音源です。ちょっと雑音が多くて聞きづらいんですけれども、貴重な音源なので、ちょっとそのまま今日は聞いてみたいと思います。潮津波情報、機能編隊11機は14時10分潮の岬に到達し、北に進んでおります。その先頭が阪神方面に向かうものとすれば、14時20分ごろ、また名古屋方面に向かうものとすれば14時25分ごろ到達するものと思われます。周辺情報、敵の編隊11機は14時10分潮の岬に到達し、北に進んでおります。その先頭が阪神方面に向かうものとすれば14時20分ごろ、また名古屋方面に向かうものとすれば14時25分ごろ到達するものと思われます。中軍情報、14時25分ごろ、熊野灘を東北に進んでいた敵の編隊は尾鷲付近から奈良県下に入る模様であります。周辺情報、14時25分ごろ、熊野灘を東北に進んでいた敵の編隊は尾鷲付近から奈良県下に入る模様であります。ただいま時刻は14時31分であります。以上。これブザーが鳴ってますね。最初にブーって、うん、そこから始まるんですか。そうです。ブザーは結局放送出しますよという合図だったんです。はあ、はあ、はあ、ブースに放送局の調整室へつながってるんですから、でもそのブザーで、今から出しますよ、それでアナウンスのマイクを入れて出した。明日への言葉をお聞きいただいている途中ですけれども、ここでニュースをお伝えします。東京のスタジオからニュースです。台風の情報をお伝えしてまいります。強い台風11号は鹿児島県の種子島屋久島地方を暴風域に巻き込みながら北上し、九州南部では局地的に猛烈な雨が降っています。気象庁の発表によりますと、強い台風11号は午前4時には鹿児島県の種子島の南南東150キロの海上を1時間に10キロの速さで北へ進んでいるとみられます。この時間、種子島屋久島地方の全域が暴風域に入っています。鹿児島県の屋久島町尾之間では午前4時過ぎに 33.5 メートル、宮崎市では午前3時半ごろに 28.6 メートルの最大瞬間風速を観測しました。台風と前線の影響で日本海側を含む広い範囲で雨が降り、四国や九州、近畿などでは台風の外側の雨雲が流れ込んで激しい雨が降っています。午前4時までの1時間には和歌山県の潮岬で 57.5 ミリの非常に激しい雨が降ったほか、宮崎県が日南市北郷町北川地に設置した雨量計で83ミリの猛烈な雨を観測しました。これまでの雨で宮崎県では土砂災害の危険性が非常に高くなっている地域があるほか、
川が増水して氾濫の危険性が高くなっている地域があります。台風は明日日曜日にかけて九州南部や四国に接近し上陸する恐れがあります。台風の動きが遅いため西日本と東日本の太平洋側を中心に雨が降り続き、各地で1時間に50ミリ以上の非常に激しい雨が降る見込みで、局地的には1時間に80ミリ以上の猛烈な雨が降る恐れがあります。今日の夜遅くまでに降る雨の量はいずれも多いところで、四国で600ミリ、九州北部と近畿、それに東海で400ミリ、九州南部で300ミリ、中国地方で150ミリ、関東甲信で100ミリと予想されています。今日は西日本の広い範囲で暴風が吹き荒れ、九州や四国の海上などでは猛烈な風が吹く見込みです。最大風速は九州南部と四国で35メートル、九州北部で30メートル、奄美地方で28メートル、中国地方と近畿で25メートル。最大瞬間風速は35メートルから50メートルに達すると予想されています。四国と九州南部、それに近畿の太平洋沿岸では波の高さが10メートルから12メートルと猛烈なしけになる見込みです。これまでの雨で地盤が緩んでいる地域があり、気象庁は土砂災害や暴風に厳重に警戒するとともに、低い土地の浸水や川の増水、高波高潮にも警戒して早めに対策を取るよう呼びかけています。台風情報をお伝えしました。はい、東京から山本アナウンサーでした。明日への言葉、戦時下で放送を続けた日々、元 NHK アナウンサーの山口岩尾さんにお話を伺っている途中でした。戦時中、空襲警報や警戒警報がラジオから流れておりました。当時の貴重な音源が見つかって、その音を聞いていただいている、その途中からでは聞いていただきましょう。これブザーが鳴ってますね。最初にブーって、うん、そこから始まるんですか。そうです。ブザーは結局放送出しますよという合図だったんです。はあはあはあ。ブースに放送局の調整室へつながってるんですから、でもそのブザーで、今から出しますよ。それでアナウンスのマイクを入れて出した。はあ、警報音情報。敵の戦闘の停弾は尾鷲潮の岬津波付近を旋回している模様であります。中部軍情報。敵の戦闘の停弾は尾鷲潮の岬津波付近を旋回している模様であります。以上。四国試験警戒警報。四国試験警戒警報。中部軍司令官発令。中部軍情報。14時40分現在、敵の第一停弾22機は高野山付近を経て北に進んでおります。中部軍情報。14時40分現在、敵の第一停弾22機は高野山付近を経て北に進んでおります。ただいま時刻は14時44分半であります。以上。これは昭和20年2月4日の午後2時過ぎの放送なんですけども、かなりの空襲です ね。 22機なんで来てるの。そうよ。で、米軍機の編隊、いわゆる停弾と言ってますけども、うん、これが紀伊半島の南端潮の岬からどんどん北上してくるという、うんうん。中部軍情報。敵停弾は間もなく大阪に来るものと思われます。中部軍情報。敵は間もなく大阪に来るものと思われます。以上。
空軍情報。目下大阪上空において有意義な敵を攻撃しております。後に続く先輩が和歌山県の田辺の会場にもおります。この先輩は北に向かって進んでおります。空軍情報。後に続く先輩が和歌山県の田辺の会場にもおります。この先輩は北に向かって進んでおります。続いて空軍情報。敵の戦闘の先輩は神戸明石方面に向かいつつあります。空軍情報。敵の戦闘の先輩は神戸明石方面に向かいつつあります。以上。綺麗な録音はここまでなんですけれども、はい、このあと神戸が空襲に遭うんですけれども、こうして聞いてみますと非常にこう飛行機はどこに飛んでるのかっていうのは地図の上で本当にこう見ているような、そういう放送ですよねこれは、うん、まあシステムとしてはその紀伊半島あるいは香川県徳島県沿線に防空監視所があって、そこで肉眼で見てるわけじゃない、まあ双眼鏡で見てるかもしれんけど、飛行機が何機通過しました、その時刻が入ってくる、それを集計してるのが中部軍情報室なんで、はい、でそれをそれが図面に現れてランプがついてくると、で参謀もそれを見て敵がどれくらい来てるか、どこを通ってるかということで情報を出してるわけですね。その情報を書いた原稿を作戦室があって、一部屋ぐらい離れたところにアナウンス室があって、そこへ持ってきてくれるわけです。でその窓から入れてくれると。原稿が差し込まれると。はい、ですからその時にもう今から放送出しますよなんて連絡してられないですからね。でさっきのブザーが鳴る。そうすると万馬町の調整室では中部軍から放送入るっていうんでさっとスイッチ入れるわけですね。そして中部軍情報とか起きた、うん、現在時刻と予想時刻を言ったり、うん、人海戦術とアナログ仕掛けにしては一生懸命やった後は感じられますよね、うん、それはもう実際の動きよりははるかに遅れてるからですよ、ね、そういうもんなんです ね。電話かけてくる時間もあるし、キャッチして地図にランプが灯ってそれをメモにしてから読むわけですからね、うんうん、この音源というのは非常に貴重でしてね、本当唯一残ってる音源なんですけれども、今の声はどなたのアナウンサーの声なんでしょうかね。今のそれがね、当時の人の声は大体覚えてますからね、で自分の声だけはなかなか覚えられない、わからない、こういう録音がなかったから聞かなかったですよね。からだんだん自分の声かなというふうに思うようになってるんですが、これをじゃあ毎日毎日交代でアナウンサーは放送してたんですね、うん、ある時そこから最近は出ないんですよ、はあ、で参謀もこう弱ってね、敵は瀬戸内海を旋回中の模様というような、そんな情報を出したんです、はあ、ところがそれがあれ何月でしたかな、岡山の大空襲の日です、はあ、で岡山は空襲警報出てないんですよ。そんなんで敵は瀬戸内海を旋回中ぐらいの情報しかないんです。つまり情報が途切れて、まあ、見失ったわけですね日本側としては。途中の通信線が通じなかったんです。で全通時の方から岡山がやられてますよという電話が入って、つまり対岸からですねこれは。対岸から、四国側から。それで慌てて空襲警報を出したわけですよ。だけどもうその時は空襲終わって帰ったあとです。じゃあ岡山の、だから岡山の人は怒ってますよ。
知らないうちに空襲されてね、住んでから区兵を出したってしょうがないじゃないかって。それは通信線が切られてたからもうしょうがなかったんですけどね。それが一番僕のまあ警報放送の中での痛恨事でしたね。あとから何年かのうちに岡山へ転勤になった時にその話をして、随分岡山の人に恨まれましたよ。この後だんだんその神戸、うん、大阪、うん、そしてその周辺次々にやられていくわけですね。阪神ですね、連続して来られたらそれはどうしようもないですね。神経戦でやられますわ。だけど 2,3 日ないと今日あたり来るかなというような予感はしますけどね。僕は東淀川区のね、小松というところに住んでたんです。上新城という駅があったんです。今阪急電車の上新城という駅。そう当時京阪、新京阪といったんですかね、新京阪という私鉄が、はい、その後阪急になったんですね。でそれで、上新城から乗るんですか電車に。でどこで降りるんですか。天禄ですか。天禄ですね、はい、天禄で、それから歩いて今の環状線、あの頃は環状になってなかったんですが、うん、要するに商船電車と言ってましたね。国鉄、今の JR ですね。そう商船電車で天満駅というのがあるんですよ、はい、天禄からちょっと歩くとね、はい、そこから森の宮までそれに乗って、で森の宮から万馬町まで歩いたんです。それが通勤のルートでしたね、うん、森の宮のあたりっていうのは軍需工場がいっぱいあったでしょう。だから空襲もありましたね。関西機だったと思うんですが、まともに機銃掃射を受けたことがあります。出勤途上に、僕も入って助かったんですけどね。飛行機が低空になってきて射撃するんですよ、機関銃を。とにかく低空でね。じゃあその放送局に通うというか勤務も命がけですね、これは。そうですね。特にその、空襲警報を出す放送のブースがある陸軍の司令部っていうのは、これ大阪城の城内にあったんですね。そうです、天守閣のすぐ前でしたね。鉄筋上が2階で下が2階だったかなんか、そんなに大きな建物じゃないんですけども、一トン爆弾でも大丈夫だなんて聞かされてたんですがね、本当かどうか知りませんが。でもそういう軍のいわゆる中枢部ですから、そこに通うわけですから、そうです、いわゆる敵機から狙われやすい場所に通勤するわけですね。それは、そう今日焼けるかもしれない、明日やられるかもしれないっていう、そういう生活です。それはもうね、くよくよしてなかったですね、みんな。だから毎日、変な話ですけども、どこで空襲にあってもいいようにって、ね、ふんどしだけは晒しのふんどしを毎日取り替えていくというような生活でしたね。昭和20年8月15日のいわゆる終戦の玉音放送ですね、はい、これはどこでお聞きになりました。その時やっぱり従軍にいました。ああ、従軍の、控え室でおりました。一日前に何かあるという情報は聞いたんです、14日ですかには明日のお昼に重大な放送があるというか、まあ多分終戦の話だろうと思ったんですけどね。ですからそれほどショックはなかった、むしろほっとしたっていうことじゃないですか。原稿を運んでくれてた軍曹なんかはね、泣くんですよ。真面目な人でしたな。そして夕方中央軍から放送局へ帰ってきた、そう玄関で女子職員なんかね、山口さん負けましたって言って泣くんですね、みんな。もう
参りました。まあしかしあれだけ敗戦の様子が刻々入ってきてたらもう遠からず終戦ということは感じてましたね。もう飛行機もないんですもん。空襲はしたい放題でやってくるしね。ほとんどまあ一年近く中部軍とのお付き合いでしたけどね。だからもう放送局に行っても別に仕事はないわけですから、勤務としては中部軍に勤務してるようなもんですよね。まあ、山口さんが入局されたのがまさにその戦争がいよいよこれから苛烈になるという年に入られて、うん、そうなんですよね、そんなことは全然考えてなかったですけどね。たまたま入ったら戦争になってしまったということです。山口さんたちの世代のアナウンサーは日本が次々に空襲をこう受けることを結果的に実況し続けたというふうにも思うんですけどもね、戦時中の放送員として精一杯やったつもりですから、戦争を否定する気持ちもなかったし、やり通したと思いますよ。戦争に入ってしまうとね、人間はやっぱりもう正当性を自分で持つようになるんですね。ですからそれが怖いと思うんですね。戦争ってつまんないですよ。何かいろいろと戦争の意味とか大義名分というのを作るようですけどね、戦争で解決するというのは愚かですね、私の兄貴は2人、長男も次男も戦争で亡くなってるんですよ。まあその分だけ自分が長生きしてと思ってますけど。山口さんは戦後も福井局、京都局でアナウンサーとして勤務、岡山放送局の放送部長などを経て昭和48年に定年を迎えています。明日への言葉、戦時下で放送を続けた日々、元 NHK アナウンサーの山口巌さん96歳のお話でした。